先ほどのタレをそのままぶっかけていきます。こんにちは、よしくでございます。今日は鶏のささみとアボカドを使ったアボカドと鶏ささみの照り焼きを作っていきたいと思いますので、よろしくお願いします。僕のチャンネルではね、基本的にはダイエット料理などを発信してますので、参考になった方はぜひぜひ高評価と登録ですね、インスタのフォローとツイッターのフォローもよろしくお願いいたします。それではやっていきます。筋を取るんですけれども、僕はいつも筋は割り箸で取ってます。こうやって挟んでピーッと引っこ抜くだけ、簡単なんで便利なんですよ。一口サイズに切っていきます。まあこんな感じで適当にぶつ切りにしたら OK です。それでは今度はアボカドを使っていきましょうか。ポコッと取ってこっちの方を使いますね。一回半分に切ったら、それでピーッと皮をしっかり剥いていきます。適当にこんぐらいに切っといてください。調味料を加えていきます。まずは醤油、パルスイート。じゃあこのタレを使って焼いていきます。はい、では火をつけます。ではごま油でコーティングします。ささみを焼いていきます。塩を少しだけ。ではある程度火が通ってきてるので、アボカドを投入します。よいしょ、うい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 と。アボカド自体は表面に焼き色が出るぐらいまででいいです。それ以上やると焦げてしまいますので。先ほどのタレをそのままぶっかけていきます。ちょっと煮詰めていきます。いい感じに煮詰まってきました。結構テリテリになってきたら火を止めていきましょう。盛り付けます。はい、では食べていきます。はい、ではお上がりなさい。いただきます。では食べます。アボカドね、脂質が多いですけれども、これがねダイエットにいいんですよ。めちゃめちゃ美味しい。なんやこれ、思ってたより美味しいです。うまっ、アボカド、うんま。アボカドと醤油って相性はいいんでしょうね。うんま。はい、オートミール、お湯でふやかしたもの、これがご飯代わり。外すごい雨ですよ、ザワザワ降ってる。美味しい。うん、ささみでできてるし、油が入ってないから絶対癒されますよね。美味しい、もう美味しいのか正義。はあ、だいぶ体が熱くなってきた。
やっぱりプロテインだけじゃなくしっかりタンパク質お肉から取らないとね。じゃないとこうやって体が熱くなってくれない。では最後オートミールと一緒に、はい、ごちそうさまでした。美味しかったでございます。コーラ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 。ダイエットとかね、減量とかしてる時ってね、こういうゼロコーラかなり便利ですので。ではいただきます。はい、いかがでしたか。今日はアボカドを使って鶏肉、まあささみですねを照り焼きで食べてみたということでやっていきました。アボカドってサラダとかに和えるぐらいしかイメージないんですけど、あれね、焼いたりしても美味しいですし、なんかね、テレビとか見てたらね、天ぷらにしてるのもあったんで、あ、熱通してもいけるんやなというのは分かったんで、いやー美味しくできました。ただね、やっぱり鶏のささみとアボカドだけだと足りないなという方は、まあ副菜でサラダつけといてください。まあそれぐらいかなって。で、アボカドってね、脂質が多く含まれてる食べ物なんですけれども、森のバターって言われてるぐらいですからね。ただあれってね、確かオメガ3脂肪酸っていうすごい良質な油が入ってるので、僕らダイエットしてる時って極力油とか抜いたりすることって多いんですけれども、そういう場合でも油ってちょっと取らなきゃいけない場合あるんですよね。五大栄養素の一つなんで。でないと体の機能が損なわれるし、脂質を取ってないことによっての弊害点は出てくるので、だからといって例えば揚げ物食べるとかだとね、またそれはね、太る元にはなるので。ということは体にいい油を取って健康状態も損なわずにいくようにすればっていう感じですね。良質な油だったら、あとはね、ナッツ類、僕はね、特にくるみをいつも食べてますね。まあくるみが好きっていうのもあるんですけれども、ああいうのもすごいおすすめです。なのでぜひ食べてみてください。では以上となります。ではまた次回お会いしましょう。バイバイ。